スーさんのアウトドアライフ。ずっとねこう気になっていた焚き火台があるんですね。それがこのソロストーブというものです。はい、実はねキャンプ始めた時に、これの、かなりもっと大きいね、ソロストーブレンジャーっていうのが欲しくて、非常に値段もね、結構高めなので買えないなーなんて思ってたんですね。ただ、それからね月日が経っていろんな焚き火台が出てきてね、一人でねしっぽりとこそこそとキャンプっていうか焚き火をやるなんていう時には小さい焚き火でも非常にねそれで十分だというのをちょっと知ったので、今回ちょっと買っちゃいました。これソロストーブのタイタンというね、ものです。ソロストーブ自体は種類がいろいろあって、この下にライトというちっちゃいのがあって、このタイタン、あとその次にキャンプファイヤー、でその上にレンジャーだったかな、もうどんと大きくなっちゃうんですね。でこれはなんで下から2番目って言えばいいのかななんです。ちょっとね小さい割にはなかなか1万円ぐらいするのかな、1万2000円ぐらいかな。これたまたまセールでね、買えたので若干安く買ってます。なのでね、いよいよねこれを憧れのねソロストーブを入手できたので、ちょっとこちらをね使ってみたいと思います。こんな感じでねケースもね袋もついてるんですね。これありがたいですね。で中身は、ちょっとカタログみたいなものがね入っていて英語だからちょっとわかんないねここに使い方みたいなの書いてありますね。それとここに日本語のマニュアルみたいなのかな。あとね、はい、こんなのはね後でゆっくり読むとして、使い方至ってシンプルなのでね、ちょっと焚き火をしたいと思います。よし、ちょっと入れましょうか。はい、こんなですね。手のひらと比べてもらうと分かると思う、手のひらぐらいのね大きさですよね。この
至ってすんごいシンプル。何かをね組み立てるとか一切ない。これをこうするだけすげえ、至ってシンプルだよね。これがいいんだよね。こう来てパッパッとできる。収納袋もねありがたいですよね。これね、ちょっと雨降ってきたかな。雨降ってきたな。どうしよう焚き火やった方がいいかな。まあせっかくだからやるか。このねなんていうんですかね、こう二重構造になっていて、こう穴がねこういろいろ開いてると思うんですけど、もう説明をねするまでもなく、いわゆる二次燃焼のができる焚き火台ですね。こう空気をね取り入れて、こう燃えをねブーストするみたいな感じかな。で薪をここをねボンボン入れて燃やすと、そういう感じです。ちょっとやってみたいと思います。よし、なしでいいか。よし。で、100均のね、スリアで買った焚き付けのね、薪を使いたいと思います。よし。Album on the shelf, memories we've kept to ourselves. Pictures faded, but the feelings stay. In those moments we found our way. Laughter echoes through the years. Smiles captured dried our tears. We held on tight through the storm. In each other's arms we stayed warm. Every page a piece of life. Through the joy and through the strife, we found little moments pure and bright. In this album we see the light. The edges worn, the colors pale, but the stories, they never fail to remind us of the times we had, in the good and even when we were sad. Footsteps echoed on the ground, voices whisper sweetest sound. We
held on tight through the rain. In each other's arms ease the pain. Every page a piece of life. Through the joy and through the strife, we found little moments pure and bright. In this album we see the light. 確かになんだろうね、煙突効果みたいな、なんかこう火がね、細い火がこう出てるのが、あれが二次燃焼なのかな。燃えがいい気がしますね。二次燃焼してきてるぞこれ。すごいなこれ。いいねこれ。はい、いかがでしたでしょうか。今回のレビュー動画はですね、なんとキャンプ中に行いました。ソロストーブタイタンというね、焚き火台は私が冒頭にも申し上げた通り、ものすごい憧れていて、いつかは使ってみたいとそう思っていた焚き火台です。そこでね、今回はエルブレスさんというねショップさんでたまたま処分セールをやっていましたので、購入することができました。実際にね使ってみて思ったことは、まずコンパクトでありながら、ものすごくね燃えがいい焚き火台と。で炎がね二次燃焼という方式で燃えるので綺麗なんですね。これからのね焚き火がものすごく楽しくなってしまいました。またねさらにいいところが組み立てがねほとんどなく、こう取り出したらねすぐ設置して焚き火ができる、そんなね秒で組み立てられる焚き火台であるということもすごく気に入ったところです。そしてねなんと雨の中でキャンプ道具のレビューをするという形になりましたが、ご覧の通りねこうしっぽりお酒を飲みながら楽しくキャンプをすることができました。気になるね焚き火が終わった後の焚き火台の状態などをご覧いただきたいと思います。はい、こんな感じです。ご覧の通りねかなり焼けましたが、逆にかっこいいんじゃないかなと思ってます。気になるのはねこう歪んでしまったかとか、そこの部分のね熱の、伝わり具合がどんな感じかというところですね。焚き火をね終えた時に、そこの部分スパッタシートを触ってみましたが、全然ね熱を持ってませんでした。焚き火台自体の底までこんな感じでした。なんか非常に綺麗な状態で焼けてないですよね。歪みなどもね全くなく焚き火台は無事でした。それでは今回のレビューはこれで終わりにしたいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。またね。